使いは毎日猫を箱の中に入れてノコギリで真っ二つにしました。それから丸のままの猫を箱から取り出し拍手喝采を受けました。間違えて本当に猫を真っ二つにしてしまいました。手品使いは真っ二つになってしまった猫を両手にぶら下げて大きな声で泣きました。手品使いはサーカス小屋の裏に猫を埋めました。猫は泥棒の猫でした。猫は泥棒なんか大嫌いでした。泥棒は猫と一緒に暗い街を猫のように静かに歩き回りました。泥棒は犬のいる家にだけ泥棒に入りました。犬が猫に吠えている間に泥棒は金庫をこじ開けました。ある日猫は犬に噛み殺されてしまいました。泥棒は盗んだダイヤモンドと一緒に猫を抱いて夜の街を大きな声で泣きながら歩きました。そして家に帰って小さな庭に猫を埋めました。ある時猫は一人ぼっちのおばあさんの猫でした。猫はおばあさんなんか大嫌いでした。おばあさんは毎日猫を抱いて
小さな窓から外を見ていました。猫は一日中おばあさんの膝の上で眠っていました。やがて猫は年をとって死にました。よぼよぼのおばあさんはよぼよぼの死んだ猫を抱いて一日中泣きました。おばあさんは庭の木の下に猫を埋めました。庭の木の下に埋めました。